本日はブレイキングダウンが生んだスター飯田正成選手が朝倉未来選手に対して気になるメッセージを発信していたので、そのことについてまとめました。そして飯田さんはブレイキングダウンイレブンには出場するのでしょうか、そのことについても触れましたので、どうぞ最後まで動画をご覧ください。12月7日に都内某所でブレイキングダウンアワード2023が開催されましたね。あなたにとってこの2023年の1年間を通してブレイキングダウンの選手の中で印象に残っている選手や一番活躍した選手は誰だと思いますか？コメント欄で教えてください。飯田さんは地元の岐阜県で焼肉屋トントンをオープンして忙しい日々を送っています。メモリアル大会であったブレイキングダウン展に出場できなかったのは怪我の影響とお店の準備などで忙しかったのだと思われます。そんな焼肉屋トントンにある人が来ると話題となっています。飯田さんはご自身の X に来週トントンにアウトサイダーのあの人が来ると投稿されました。その後の投稿でなんとアウトサイダー出身でブレイキングダウンの中でも人気の萩原雄介選手がトントンに来られることが判明しました。この2人のイケメン対談動画とかがあれば激アツだと思いませんか？飯田さんは2人だけで話すのは初めてとおっしゃっていますので、お二人がどんな会話を繰り広げられるのか楽しみです。話題が変わって、飯田さんはご自身の X にこのような気になる投稿をされていました。酔ったとご自身の気持ちを投稿されていました。そして投稿された写真も見てみると、なんとお酒の名前がなんと朝倉という名前でした。これが意味することは何なのかとても気になります。このお酒は朝倉未来選手が飯田さんに送ったものなのでしょうか、それとも飯田さんから未来選手に対してのメッセージなのでしょうか。この投稿の真意が気になります。皆さんはこの投稿に関してどのような意味だと思いましたか？飯田さんはこの投稿の4日後に、よしトレーニングするかと X に投稿されていました。トレーニングを開始するということはブレイキングダウンイレブンに参戦するのでしょうか。 X からは試合も楽しみにしています、勝とうが負けようが飯田さんの試合見れたらそれで幸せです、もしかして試合が決まったとか、ブレイキングダウンイレブン楽しみにしてますよなどといった声が上がっていました。今回の一連の飯田さんの言動についてあなたはどのように感じましたか？今後ブレイキングダウンに飯田さんは参戦することはあるのでしょうか？今後の動向が気になるところです。今日も最後まで動画をご覧いただきありがとうございました。